パワーウィンドウのキーキーギーギーいう異音の原因が分かりました。モーターのこの先端部、ここの油切れでした。単体で試験してもキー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 言ってたので、分解してグリスアップしたら治りましたよ。なのでキーキーガーガー言ってる人は、0円ネタとしては分解してこの先端部にグリスアップをすれば治ります。